都家の皆さんにも非常に影響のある話なんで、あえて今日報告で入れさせていただきました。お呼び本能線赤井町地区の道路整備がいよいよ前進しますと。これ私も1期目2期目含めてかなり議会質問で取り上げてきた話です。千葉外房有料道路をぐーっとまっすぐ行くと蒲田インターチェンジ、いわゆる大網街道にぶつかりますですね。あそこ本来はですね、あそこぐーっとアンダーパスして、いわゆる大指町ってね、中央部の方にこうぐーっと行ける道路の計画があって、それがずっと止まってましたという話なんですが、ようやくこれが前進をしてきましたということなんですね。で、大指本能線の横断図のイメージということで左側につけてますが、あそこの大網街道の下を通っていく、このアンダーパスで、ね、通しているということで、8月から、ですね、本線の方の工事を開始していきますと。この赤いところなんですけどね、事業延長680m で、今年はこの先の部分を整地工事をしていく、次年度はこっちの方を整地工事していく。ただここにあります通りですね、黄色にある福道ですね、この黄色い福道、あとオンオフランプ、これ多分新しく信号機をつけていく形になろうかと思いますけども、そこについてはですね、福道の部分を含めた用地の取得は、これからということなので、まあ、ここのちょっと状況にもよってスピード感が変わってきますが、実はこのぐーっと先のところにですね、ここにですね、ネクストコア千葉お弓っていうですね、産業用地整備、4社5社かな、入る産業用地が整備されるという計画にもなってますし、まあ、何よりもそれこそ今外房有料お弓本能線が無料化してですね、都家の皆さんもビューッと来てここに来てですね、で大網街道のビューってこの赤い交差点、この辺がすごい混むわけですね。だ地元の私も鎌取りですけど、やっぱりあそこら辺朝ガー混んじゃうわけですけど、ここねやっぱ本当ね通せれば、ここの交差点解消なんかも含めてですね、できますから、ようやくこれも進んできた、なんとかね早くやれるように引き続き、私としても取り組んでまいりたいというふうに思います。